アキト、こっちだ。早く来てくれ。あ？なんでそんなに急いでんだ。あ、来たよ。行くよ、リンコアネ。あん。アキト、誕生日おめでとう。おめでとう。はいはい、ありがとな。全然驚いてないじゃん。どうやがろくに用件も言わずに呼び出すことなんてないからな。大体予想してた。あ、そうか。俺がうまくやれていたらもっとお前を喜ばせられたのに。いや、そんながっかりすることか。つうか、別にサプライズにしなくてもよかっただろ。毎年同じじゃ芸がないと思ってな。そうしたら蓮たちがサプライズはどうかと提案してくれた。まったく、相棒なんだから驚くふりくらいしてあげればいいのに。ねえ、小羽ね。でももう一つの方は東雲くんもまだ知らないはずだよね、青柳くん。そうだった、アキト。もう一つサプライズがある。え、なんだよ、もう一つって。俺にできることと言ったら歌うことだ。だから歌おうと思う。わー、ほら見て、思いの光もあんなに集まってる。うん、きっとアクトのために来てくれたんじゃない。え、俺の。ああ、きっとそうだな。アキト、蓮たちと一緒に俺の歌を聴いていてくれ。お前一人で歌うのか。ん？ああ、そのつもりだ。だったら俺にも歌わせろよ。お前が歌ってんのに聴いてるだけじゃつまんねえだろ。だから俺にも歌わせろ、一緒に。アキト。ああ、わかった、一緒に歌おう。やっぱお前と歌うのは最高だな。ああ、俺も気持ちよく歌えた。さすが、二人とも息ぴったりだったね。当然だろ、
東野は俺の相棒なんだからな。今も、それにこれからもな。私も早くアンちゃんとあんな風に歌えるようになりたいな。ま、確かにすごかったのは認めるけど、私たちだって負けてないって。じゃあ試してみるか。いい感じに乗ってきてるし、いくらでも歌ってやるぞ。じゃあ続きはメイコの店でやらない？ミクも待ってると思うし。そうそう、二人でパーティーの準備もしてくれてるからさ。そうだね、じゃあ行こっか。お、トウヤ、ありがとな。誕生日今年も祝ってくれて。当然だ、お前は俺の相棒だからな。ああ、そうだ。今日は俺の誕生日を一緒に祝ってくれてありがとな。ま、来年も気が向いたら来いよ。